皆さんご機嫌いかがでしょうか。本チャンネルでは数式モデリング技術の重要性を啓蒙する動画を配信しています。前の動画第1章1の15で熱移動におけるフーリエの法則を紹介しました。今回は本法則を使って構築される数式モデルでよく使用される可比の理についてお話しします。私は学生の頃、数人の友達と古い一軒家に間借りをしていました。壁から容赦なく隙間風が入ってくるため、冬には室内の温度が外気温とほぼ同じになりました。この劣悪な環境の中、私たちは電気こたつに入り、科学についてよく語りました。この時、私が数日前に学校で学んだフーリエの法則が話題に上がりました。これによれば、外気温が分かっているとき、室内温度が何度になるかが予測できます。そこで簡単な数式モデルを作り、室内温度を計算しました。しかし、計算値は室内温度と一致しませんでした。これにはいろいろな原因が考えられます。いずれにしても、このような思考の積み重ねが現在の私の知識形成の一部になっていると思います。数式モデルを作ったとき、式中に測定できないパラメータが含まれていたら、その式は役に立ちません。このようなとき、私は何とかしてそれらを式から取り除こうと努めます。例として酵素反応のミカエリスメンテン式を考えましょう。反応は次のような機構で進みます。すなわち基質はまず酵素 E と複合体 ES を形成して、その後生成物 P になります。この反応機構に基づき反応速度式を作ると次のようになります。本式には有利酵素濃度 E と複合体濃度 ES が含まれます。これらは測定が困難であり、これらを式からなくすための方策が必要となります。そこで複合体の生成が迅速であるという仮定を設け、複合体濃度を含む実式を作ります。本式を複合体濃度について解き、これを2式へ代入します。そして式を整理することにより、最終的に次のミカエリスメンテン式を得ます。一方、4式中には最大反応速度 Vm とミカエリス乗数 Km が含まれています。よって次にこれらの値を測定するにはどうしたらよいのかを考えます。そしてこれらの測定法を確定してようやく数式モデルの完成となります。それでは今回の動画の話題の説明に入ります。温度 T1 の空気から厚みデルタの単層平面壁を通る熱伝導を考えます。壁の反対側の空気の温度は T2 となっています。熱は温度の高いところから低いところへ向かって伝わります。ここでは T1 の方が T2 よりも大きいので、熱は頭柱の壁の中を右から左へ伝わります。フーリエの法則によれば、電熱面積が A である時の電熱速度 Q は磁式で与えられます。6式を積分します。式を整理すると最終的に磁式を得ます。
本式は熱伝導度がラムダで厚みデルタの壁を熱が速度 q で伝わることを表しています。次に図のような3層平面壁を通る熱伝導を考えます。各壁の表面温度には次の関係があるとします。また熱伝導度はそれぞれラムダ1、ラムダ2、ラムダ3で厚みはデルタ1、デルタ2、デルタ3とします。定常状態において熱伝導速度は図式のようになります。ここで T1 と T4 は測定可能ですが T2、T3 は簡単には測定できません。したがってこのままでは旧式を使うことができません。そこで可比の理を導入します。これは比が等しい分数式において各式の分子と分母の値をそれぞれに足して新たに作る分数式の比は元の分数式の比と等しいという定理です。例えば10式のような分数式において分子の和と分母の和の比は元の式の比2分の1と等しくなります。したがって旧式へ可比の理を適用すると次のようになります。本式は測定可能な温度だけを含みます。また熱伝導度は分権値を使用できますし壁の厚みも事前に測定できます。これにより12式の原理によれば多層平面壁の電熱速度を求めることができます。ついでにもう一つの例として強膜のある厚みデルタの単層平面壁の熱伝導を考えましょう。壁の両側の表面近傍には空気がよどんでいる領域、すなわち強膜が存在します。その厚みをそれぞれデルタ F1、デルタ F2 とします。空気が十分に混合されている領域の温度は T1、T4 です。これらは測定できます。一方、壁の表面温度 T2 はよどんだ空気中を熱が伝導するため T1 よりも低くなっています。もう片方の表面温度 T3 も電熱速度が強膜の影響を受けます。この場合 T3 は T4 よりも高くなります。図に示す黒い線は実際の温度分布であり、緑色の線はこれをモデル化した温度分布です。壁の前後の強膜内の熱伝導度をそれぞれラムダ F1、ラムダ F2、壁のそれをラムダとします。本システムにフーリエの法則を適用すると13式となります。強膜の厚みは測定できません。よってこれを熱伝導度と合体させた強膜電熱係数 H を定義し13式を次のように書き換えます。これに可比の理を適用すると15式となります。これにより電熱速度が測定可能な温度だけで計算できるようになります。強膜電熱係数は壁近傍の空気の混合度に依存して変化します。これは文献に基づき推算可能かもしれませんが、基本的にはシステムごとに測定が必要になります。
以上のように熱伝導における数式モデルは可否の理を適用することで使用可能とすることができます。本日のお話はこれで終わりです。いつもご視聴いただきありがとうございます。わからなかったら遠慮なく質問してください。チャンネル登録をお願いします。また、多くの人に視聴していただくため、できればいいねボタンも押してください。それでは次回の動画まで。ごきげんよう。